我が消え、神という光が失われた時、どのような世界になるか分からんのか。世は乱れる。これから多くの苦しみと悲しみが溢れるだろう。そう分かっていて立ち向かってきたとは、なぜ？それが人だ。その意味を分からなくても、俺たちは生きたいと願っている。不完全かもしれない。だからこそ誰かとつながりを求め、間違いながらも歩いていく。目の前に広がるこの世界に答えがあると信じて、ただまっすぐに歩き続けるんだ。一歩また一歩だ。我が消えてもこの世界がある限り、我が生み出した断りが消えることはない。黒に侵され死にゆく世界で、覆すことのできぬ因果にもがき苦しめ永遠に。
力が大きすぎて俺一人の手には余る。だがこれなら奴が作った世界の断りを焼き尽くすことができる。ベアラーもドミナントもクリスタルも魔法も全てを灰に返そう。たとえこの身が砕けようとも。月明かり柳が揺れる。私は路傍の風と思い馳せるあなたの姿。羊を数えるように流れく意味があるなら全て悲しい。虹間から離れた空へ一筋の愛を込めて。どんな夜だって失い続けたって共に生きてきたの。瞬くように何かを求めて月を見て私の前に。綺麗な月だな、ジル。まるで何もかもがなかったかのように、この日は消えたりしない。きっと私の可愛い子、本当に名前は決めたの？どうして、どうして。いやー、こんにちは。ガボおじさんに顔を見せてくれ。でかい声出すな、バカ。え、何かした？静かにしろっての。大丈夫よ。おすべてを燃やして月を見ていた。誰かがそれを哀れむとしても、あなたがいれば幸せだったんだ。およそ正しくなどなかったとしても、消えたりしない。後で抱っこしてもいい？も
ちろんよ。この子はきっと人の世界を生きていく。二人のシドの思った世界をな。クリスタルをめぐる探求の旅は終わった。A sky of scattered tears, a thousand years apart. Should they fade, I will not be afraid of the dark. For your flame still burns inside me, deep within my heart, showing me a new tomorrow. Too far.
火をつけて。はい、母さん。ああ、こんな時、火の魔法が使えたらな。魔法？またあの古い本を読んでたのね。魔法なんて本の中だけのおとぎ話なんだから。ほら、着いたじゃない。ありがとう。食事まで遊んでらっしゃい。兄ちゃん、早く早く！わかってるって。よし、聖女と死闘やろう。やだよ、僕まだやりたくないもん。じゃあ何するんだ？召喚獣合戦。またお前それ好きだな。僕イフリートね。おい、俺はフェニックスか。マハムートが吠えた。